はい、ハルです。今回はですね、透明のクレヨンの徹底レビュー。で、これがね、クリアクレヨンって言って、東急ハンズの方でね、買ったんですけど、990円。これどんなクレヨンかっていうと、なんとね、透明オイルクレヨンっていうことでね、これをじゃあ今回は塗っていこうと思います。私今これ5色セットで900円のを買ったんですけど、まあ、他にもね、12色セットとかいろいろあったので、概要欄の方に貼っておきます。そう、すげえ、何これ。一応クレヨンっちゃクレヨンなんですけど、うわ、ここが剥がせるようになってて、あ、確かに透明や。透けてる感じわかりますかね、イエロー。え、美味しそう。すげえ。これを取るとそこにもね、ちゃんとこう色が書かれてあると。じゃあ試し塗りをしていこう。てかこのパッケージもおしゃれやね。おー、あ、すごい。あのね、塗った感じはめっちゃ滑らか。あのね、普通のクレヨンよりもツルツルしてる感じ。すごい塗りやすいです。スムーズにね、線がパッて引ける感じ。色もここにね、赤の色と比べて結構薄めですね。もっと濃い赤くんのかなと思ったんですけど、なんかパステル寄りっていうか可愛らしい色の赤ですね。あ、で、黄色も結構蛍光寄り。え、めっちゃ塗りやすい。これ持ってみ？これ持ってみ？ビビる。なんかね、なんて言ったらいいんやろ。氷の上で描いてるみたいな感じ。これ伝われ、伝われ。ツルツル。で、ムラなくね、塗れます。筆圧を薄くすると、こういう感じでね、こう白くもできるし、こう上から重ねていくと、ムラなく、綺麗にマット状に塗ることもできます。色もね、結構可愛らしい色やね。全然、どっちかっていうともうなんか、淡い色使い。これすげえ、なんかザ、高級なクレヨンですって感じがする。これ私、今5色入り買ったんですけど、5色入りじゃない方がいいかも。もっとね、色欲しくなりますね。で、まあ、グラデーションも問題なくできると。これ描いててめっちゃ楽しいわ。なんかね、サラサラ描けるので普通に楽しい。で、グラデーションも文句ないですね。よし、じゃあこれでちょっと色塗ってみよう。ちょっとね、塗ってみた感想としては、ほら、この線画の上から塗ると、線画がね、こう、綺麗に透けて見えてくれるんですよね。だから、ほんまに透明クレヨンならではっていうか、綺麗に線画が透けてます。で、塗り心地も、もうめっちゃサラサラでね、滑らかで塗りやすいので、私、クレヨンそんな得意じゃないんですけど、これならね、全然描けるって思いますね。なので、クレヨンちょっと実は苦手かもっていう人にも、かなり向いてるかなっていう風に思います。マジでね、めっちゃ綺麗に描ける。オイルクレヨンなんで、伸びもいいですし、グラデーションも完璧にできる。はい、っていう感じでね、まあ描いてみたんですけど、これね、失敗した点で言うと、5色じゃない方がいいです。これもっと色幅欲しくなる。クレヨン初めて挑戦しますっていう人にも向いてると思いますし、散々クレヨン描いてきたよ、でもちょっと新しい塗り方のテイストのクレヨンが欲しいなっていう人にもぴったりかなっていう風に思います。まああとは、ね、なんといってもおしゃれなんで、もう置いてあるだけでモチベーションにつながりそうな。あとなんかめっちゃ食べたくなる、これ。めっちゃ美味しそうじゃない？まあ、新しいクレヨンちょっと買ってみようかな。まあ、これだったら、5色入りだったら1000円いかないので、まあ、ちょっと安めでね、なんか1000円未満で欲しいかなって思ったら、これ選ぶの全然ありだというふうに思います。という感じで、今回はね、クレヨンのレビューでした。他にもね、いろいろやったりしてるので、よかったら見てやってください。じゃあ、バイバイ。